はい、どうもリキャンプの中ちゃんです。今日はですね、うちで飼ってるカム君、ミニチュアダックスフンドのですね、ベッドを作りたいと思います。で、ベッドって言っても、まあ、寝るところ、寝床なんですけれども、こちらですね、これ何年か前にコストコで買ってきたスツールです。これにですね、よく似たものを見かけました。ペットショップでこの辺にあの穴が開いてて出入りできるようになっている、これなんですけれども、これをですね、穴開けてちょっと改良したいと思います。この面積狭い部分、ここにですね、ちょっと出入り口作ろうと思います。まずとりあえずあのチングソーで切りたいので、一箇所穴開けていきます。どこでもいいです。大体はい、こんな感じで穴が開きましたね。はい、穴開いてですね、切れと切ったので、当然ですね、こういうぐちゃぐちゃ出てきますね。これ切れ、これをですね、ちょっとカットしていきます。こんな感じになりましたね。当然あの切れ切ってるので、こんなバサバサになりましたけども、これもですね、今ちょっと加工しています。はい、次はですね、ここのあの入り口、ここをですね、綺麗にしていきます。で、あの近くのですね、ホームセンター、ホーマックで買ってきたのがこれですね。見えますか、ホワイトかぶせっていうやつですね。この字になってるんですけれども、これをですね、かぶせていくと。この長いまま、長いままだと使いづらいので、まあ、使うであろう長さにだいたい切っていきます。はい、でですね、問題はですね、ここのあのカーブのところですね、まあ、直角直角でやってもいいんですけれども、ちょっとおしゃれにしようと思ってカーブにしたんですけれども、これをですね、曲げるのにですね、このヘアドライヤー、ちょっとうちにはこれしかないので、ヘアドライヤーを使って温めながら曲がるかな、ちょっとダメ元でやっていきたいと思います。あ、失敗しました。ちょっとですね、予想以上にすぐヘニャとなってレールのここ潰れちゃいましたね。失敗、再チャレンジ、リトライですね。これでどうかな、ちょっとやってみようかな。あー、いいんじゃない。はい、意外とですね、苦戦はしたんですけれども、まあ、うまい具合にはまりました。うまい具合にはまりました。あと、この出ているこれ、こいつらをちょっとこう、この中に入れていきます。はい、そしたらですね、この切れのピラピラをですね、このかぶせの中に入れていきます。ちょっと地道な作業ですね。こうやって、こうやって、こうやって、うわ、プロだな、もうすげえじゃん。で、一本のこれでね、浮かせながらこうやって入れていくと作業しやすいですね。よっしゃ。はい、表はですね、なんとか形になりましたよ。まあ、このいびつなこと。はい、こんな調子で中の切れの方もやっていきましょう。中の
こういうはみ出してるところですね、これもこの縁に入れていきます。やっと内側のですね、この切れも、入れ終わりました。まあまあ見られる形になりましたね。表がこうです。まあいいですね。今からこの出来上がった寝床をですね、ケージとドッキングさせます。さあうまくいくかな、よいしょ、はい、入ったな、おいしょっと入った。これでどうかな、寝心地はどうですか、うん、ないな、ないな、ちょうどいい、うん、ないな、ちょうどいいね、うん、はい。というわけで今回はですね、カム君の、お家を作りました。まあ、スツールをですね使って穴を開けて、でただ中にカム君のベッド入れただけなんですけれども、これでですね、まあ、ケージとつなげてお留守番の時でもですねゆっくりこの中で休めるように、でケージの中はですねもう見てたら中の方にこうベッドとか入れてたんですけども、結局おねしょしちゃったりしてるので、まあケージはもうトイレになっちゃったのかなと。なのでちょっとケージと分けてこのスツールを使って、まあ、寝床を作ってやろうと、まあ、今回やったんですけど、まあまあうまくいったんじゃないでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。はい、行く行く、カムカムカム。